ナキシ代表ハッピーバースデーよいしょ。先日夏希代表のホストとしては4年ぶりとなるバースデーイベントが行われた。通常代表は自分が売り上げるよりもお店のキャストの売り上げを伸ばす役割が大きい。周りからの人望が厚い夏希。このイベントで人材育成に力を入れてきたホライズンの進化が問われることになる。夏希のバースデーイベントに密着した。ありがとうございます。ホライズンになり、代表として初めてのバースデー。そうですね。どうでしょう今日は。いやなんかまあ4年ぶりにバースデーやるってことで、まあ、多少緊張っていうか、はい、なんか久々に思い出しながらやってますけど、はいはい、まあ盛り上がるように、はいはい、頑張ります。今日はじゃあガンガン飲みますね。飲みますね、はい、じゃあこの間インタビューでも言ってた、はい、後輩の子たちにかっこいい姿を、はい、見せたいと思います。はい、はい、じゃあ今日はバッチリカメラ撮りますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。写真撮影が始まった。次々にキャストたちが集まり写真を撮っていく。夏希の代表としての人望は非常に熱い。ここで他のキャストたちにも話を聞いてみよう。夏代表のバースデーですけども、これ本当に撮ってる？撮ってますよ。はい、はい、おめでとうございます、ね、はい、めでたいですね、はい、この間は同期のコウさんがタワーやって、はい、今日もタワーあってとで、来月やっぱり僕がタワーっていう感じに、はい、タワーですもうパンシャン、シャンパンタワーの、はい、はい、昇格って言われたらいや、もう何にもない日でもやっぱり祭りは必要なんで、はい、来月8月はい高校しますダメですダメですお疲れ様です。もう入店してどれくらい経ちました？今日でちょうど3週間目ですね。3週間目、はい、東京にはバレました。まあぼちぼち、はい、でも毎日楽しいです。本当ですか。見た目もすごい、はい、どんどんホクホクになってきてます、はい、おかげさまで、はい、あとちょっと接客も取らせていただいたんですけど、はい、だいぶ溶け込んで、はい、そうですね、はい、喋れるようになってるなと思って、仲良くなってる、仲良くなって、はい、来たお客さんとかもいたんで、はい、はい、じゃあちょっとこれからも頑張ってください。頑張ります。お願いします。ホスト TV を見て入店した南。お客様への対応も随分と慣れてきたようだ。この日は南に限らず新人キャストたちの成長が目についた日であった。乗りますかこれ。乗るなこれバチッとバチッとマジか2年入店早々、はい、ちょっと期待にいけないということで、はい、ちょっとスーパー大型ルーキーです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。福島から上京してくれました、高丸くん。はい、高丸です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。硬い硬い硬い。以前はまだまだ接客にも不慣れであった彼らだが、夏希のバースデーを盛り上げようとお客様を呼び精一杯の接客をしている。気がつけばお店のオープンからまだ間もない時間ではあるが、店内はすでに満席になっていた。はい、もうオープンしてすぐ今満泊状態ですね。そうですね、はい、まあ、代表バースデーということもありつつも、はい、さらにこうスタッフの最近入ってきてくれたスタッフとかも呼んでくれたんで、はい、もうほぼ満泊ですね。そうですね、はい、もう新人の子たちがお客様に呼べてるって、はい、すごいことですね。そうですね、流れ的にもすごいいいですし、あとまあ代表そのものの人徳っていうのもあると思います、はいはい、ちょっと忙しいと思うんですけど、はい、撮影は入りますんで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。カメラさん、
ここのお客様はね、神戸から僕がホスト始めて1ヶ月目から入ってます。ないないないって感じです。だからここの話は全く聞いてないね。これマイペースな方なんで、うちのウサギちゃんです。うちのウサギちゃん返事しなさい。ほら何何じゃなくて、ほらなんか言いなさい。あなたほらテレアさんのウサギちゃんお酒当たりないようでね、ちょっと飲ましてもらおうと。頑張れ、イエイ、飲めよ、神戸です。お挨拶送りました。ロマンスの教訓です。神戸です。どうも、神戸です。お願いします。イエーイ。そうです、はい、やっぱり、ね、ロマンス時代の先輩としてちょっと、はい、お伺いさせていただきます。これ顔でかくないですか？大丈夫ですか？あ、でかいでかいでかい。なんか店内狭いな。顔でかいからや。ありがとうございます。今日盛り上げるね。好調なスタートダッシュを切った夏木代表バースデーイベント。幹部も新人も一丸となりイベントを盛り上げていく。次週は華々しいシャンパンコールも飛び出したさらなる営業中の模様をお届けする。次週もお楽しみに。ビンド飲みよ。今から行きますよ。乗ってください。こんだけの量で5秒で開けますから。行きますよ。そうやろ。3おい、取るやないかい。パラダイス。